滝野さんね、はい、5番です。はい、はい、お願いしま6番が僕で、7番中山さん、8番佐藤さんね、9番鈴木さん。来週月曜よろしくお願いします。昨日視察プレーに行きました。でもいつも通りですよ。ナイスだけど。いつも変わる視察プレーの方がいいんじゃないかなと思う。中台さんと山下さんと、あと今川さんってね、やっぱ来られるから。いや、バッター審判。審判も。先週違う日やりましたので、なんと40年間やりなあ、いいです。そうです。いや、4つあってなんかやったら全部5個できたよ。頑張ります。あれボロゲー、あそこが青い中入った。無理無理無理。大丈夫大丈夫大丈夫。あらさ。そうそう、教えてあげてね、時計さんも練習だから。審判、僕か。次、滝野さんだけど、僕もその次だから。どうぞ。そう、なんだろう、最近ない。ああ、オッケー、じゃあ、そうか。ああ、そうね。50歳。そう、なんだろう。First team。よっしゃ忙しいな、忙しいですね。次。審判周りから大変なんだ。一人来たやつぐらいや。でもやるよ。
クラブしか振ってないけど。
さんお願いします。はい、バッターどうぞ。体が重たいぞ、ほら。センターを覚えてんじね。中山さんだ。ボールはい、拭いて。ボール拭いてください。中山さん飛ばして。俺か。二人合わせてここ返してくれればいい。
Sand, really sand. 三塁さん。Oh, nice, nice. Oh.
負けしてくださって。試合球誰か持ってない。片山さんポッケ入ってない。あ、持ってる。はい。加藤さん、片山さん選手ついてきた。今帰ります。
おお、いいな。おお、残念。中山さん、ドロップ。すいません、お願いします。タオル乗ってますんで。よっしゃ。中田さん、僕ちょっと仕事上がります。あ、はい。ああ、終わりました。オッケー。頑張ってね。ありがとう。作業さん、すいません。すみません、気をつけて、気をつけて。ピッチャー変わります。はい、わかりました。いいっすね。昔は30センチぐらいですよ。すみません。一人帰ってもらいました。はい、すみません。あ、ファーストベースは？大丈夫。
スナイスナイス。あ、なったね。ワナ前田行くよ、前田。オッケー。出た。あ、発した発した。あ、ホーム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 。前田持ってきて。Yeah, too slow ね。ワナだ。完全にいったって。あ、なったね。はい、また外野行くよ。ごめん。監督が審判。監督審判。昔はね、上から投げると30センチぐらい落ちちゃいましたね。誰かな、私からもあ、そうそう。拭いてもらえますか。はい。ボール拭いてください。片山さん、力大丈夫なの？まだ6時47分。あ、じゃあまだいい。これで、あれ、これ試合球です。片山さん、乗り付け手伝ってやろうか、今日。はい、ブロック。片山と川根さんがもう
忙しい。そうなんだ。なんだろうな。いいか。まだブルーシートかかってるところあるもんね。中山さん打たないの？いいですよ。俺キャッチャーやってやろうか。安心したら申し訳ないんだよ。危ない。お。次俺だから。あそこにあるの試合球だ。試合球あそこに転がって。よいしょ。最後ボールちゃダメだ。見てからね。ナイススイング、ナイススイング。フォーボール？よっしゃ。まだ行き？ゆっくりいいからね。まあ、そうそう変わりましょうか。ちょっと素振りしてる。スタート。
Hit or air? どっち And first game. 同点。同点ゲームね。ああ、そうだ、同点だ。もう一つでしょ。終わり。まあ裏表になっちゃうからね。あ、そっかそっか、そうだね。現場どこなの？同点ですね。同点。はい、お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。